たくさんあるもんですから、その滝壺の横でその曲を歌おうっていう、変なツアーがありましてね、行ったんですけども、泥んこの山道を40分ほど歩きました。上りでね、くっちゃくちゃになったんですけども、なんか翌年だか小浜さんが行ったら、その前になんかきれいに舗装されたっていう話がその後に聞きたかったなと思いましたけどね。そこで世話になった向こうの現地の方が、フラーやってる男性なんですけども、作った曲です。皆さん「ケカリネアウ」とかいう曲は結婚式でもね、日本でも歌われると思いますけども、曲の内容はよくそれに似た内容の曲です。Now Oil っていう聴いてください。Yeah.